どうもです。今回は2022年3月9日の午前3時からアップルイベントで発表されなかったアップルカードについてお話ししていきます。まずは本動画の総論です。結論から言うとこうなります。こちらを解説していきます。この動画を見れば米国産アップルカードの概要、日本国内で発行されるであろうアップルカードについてを詳しく知ることができます。まずはアップルカードが入っていたフォルダ、箱と米国産アップルカードをまとめて見ていきます。アップルカードが入っている箱ですね。ただこのフォルダなんですが、この上に段ボールが覆ってあったんですけども、ちょっとこれに関しては忘れてしまいました。このカード例なんですけども、表面はアップルのロゴが装飾してあって、裏面がこうなってますね。白を基調としたシンプルなフォルダです。中を開けると内側にチタン製アップルカードが入ってます。内側は綺麗なグラデーションカラーを採用しています。このグラデーションカラーはかっこいいですよね。どことなくですが、レボリュートを想像させるイメージです。二つ目、懸面。カードの表側はアップルのロゴ、本会の名前、チップのみのシンプルなデザインです。カード番号、セキュリティコード、使用期限などの記載はありません。背面には左上にゴールドマンサックスのロゴ、右上にはマスターカードのロゴが入っています。署名記載欄はありません。重さは 15g、 一般的なプラスチック製カードの重量は 5g ですので、約 10g 重く重厚感があります。ちなみにこのカード情報が必要な場合は Apple Wallet アプリで参照することができるようになっています。物理カード自体はメタル製ですが、この金属製であるところがデメリットになってきます。また機能的にも端子があります。こちらは口述してお話しいたします。ホログラムに関しては表面裏面ともありませんでした。私的には Apple のロゴのリンゴマークが真ん中にこうドーンとホログラムで見た時にあれば結構いけてんじゃないかなと思ったんですけども、ちょっとなかったのは残念です。以上、アップルカードが装飾された箱とアップルカードを紹介しました。続いて米国産アップルカードの概要を6つに分けて見ていきます。説明、国際ブランド、マスターカードです。ゴールドマンサックスが発行元とする次世代型提携クレジットカードです。ビザ、アメックスなどのブランドの選択はありません。なぜマスターカードブランドしかないのか、おそらく決め手としては手数料が安いからです。どのくらい安くなるかは一概には分かりません。例としてマスターカードと三井住友カード、アマゾンの関係に似ています。こちらもアップルカードと同じ形態になっています。2つ目、キャッシュバック。アップルカードは決済翌日にアップルペイ残高として 2% のキャッシュバックを受けることができるデイリーキャッシュがあります。こちらはアップルペイを使用して買い物をすることで適用。さらにアップルストアやアップストアでアップル製品サービスを購入した場合は 3% のキャッシュバック、さらに加えて Uber とも提携していて、 Uber や UberEats を利用した際も 3% 還元となります。このキャッシュバックはアップルウォレット内にあるアップルペイキャッシュに入金されます。つまり物理カードは必要とせずにスマホ一つで決済できて、さらにそれに伴い還元されるというシンプルかつ分かりやすいところが特徴的でもあります。この単純明快さがアップルカードの一つの長所です。なのでアップル的にはアップルペイへと誘導してうまい具合に連携させている点も良い戦略だと思います。3つ目、サービス。アップルカードは iPhone、 Mac、 Apple Watch などのアップル製のデバイスに搭載されているアップルペイで使用することを想定としたサービスが付帯しています。これに加えて米国においては各種手続きの手数料を無料となるサービスがあります。例えば某入り誤りの蔓延で支払いが遅れてしまうユーザーに対して無利息で支払いを猶予するサービスも実施しています。こういったところが他社と差別化していてイメージアップにつながり使われやすくなります。またアップルカードは比較的クレジットスコアの低いユーザーにも提供されています。クレジットスコアはいわゆる信用力ですね。通常のクレジットカード審査の基準に満たない場合でも公共料金の支払い状況などを審査に加えてアップルカードユーザーを付与しています。その結果幅広いユーザーにクレジットカードサービスを提供することも成功しています。4つ目、セキュリティ。セキュリティも強化です。分かりやすく言うと、クレジットカード番号の漏洩を防ぐため決済時には独自の番号が使われます。この番号は端末が持つセキュリティ機能専用チップのセキュアエレメントに保存されて、支払いのたびにフェイス ID やタッチ ID で認証します。つまり1回だけのセキュリティコードが生成されます。このアップルカードのプライバシー機能によってアップルは顧客が利用した店、買ったもの、払った金額を知ることはできません。つまり第三者による不正利用を防ぐプラス情報漏洩する確率が限りなく低いという意味でセキュリティ機能が優れています。5つ目、アクティベーション。物理カードの登録を行うにはカード申請したウォレットアプリが入っている iPhone をパッケージの下の部分に当てて画面に表示されたボタンをタップするだけで完了します。この作業に要する時間はなんと5秒。パッケージがそれぞれのユーザーのウォレットアプリと紐づいているため、他のユーザーの iPhone を当てた場合にはアクティベーションができないようになってます。つまりカード所有者本人の iPhone を利用しない限りカードを使うことができないということです。これも一つのセキュリティとして評価すべき項目だと考えます。6つ目、手数料。延滞料、キャッシング手数料、為替手数料、バックチャージ、管理維持手数料などはありません。しかし銀行手数料や交換手数料は請求されるとのことです。以上まとめると、国際ブランドはマスターカード一択、キャッシュバック、アップルペイを想定したサービス、セキュリティ強化、登録方法もめちゃくちゃ簡単、手数料が優遇されるクレジットカードです。続いてそんなアップルカードのデメリットを見ていきます。1つ目、家族カード、負担なしです。2つ目、セキュリティ。先ほどの支払いのたびにフェイス ID やタッチ ID を認証して1回だけのセキュリティコードが生成されるということをお話しました。こちらは安全性の向上とともに多少の不便さもあります。なぜかというと、例えばオンラインで購入する際は1回1回ウォレットアプリでセキュリティコードを確認する必要があります。めちゃくちゃ安全って言ってしまえば安全なんですけども、これは安全性が高いための小さな不便さがあります。3つ目、懸面。先ほどのデザインでお話ししたデメリットがこちらになります。こちらは深掘りしてお話しするんですけども、アップルカードを2年間使ったインフルエンサーがツイッター
Twitter に写真を公開しています。その画像がこちらです。ツイート内容はチタン製のクレジットカードだけど2年後はボロボロになるみたいなツイートですね。多分使い方にもよるかと思うんですが、このアップルカードは硬い素材を使用しているがコーティングが剥げる可能性があると。多分色的には白なので余計その剥げる部分が目立つみたいなイメージですかね。もし黒を基調としたクレジットカードだったらもうちょっと違っていたかもしれません。やはりかなり明確というかはっきり見てますね。なのでこの辺はデメリットなんですが、もし仮に日本でのサービス開始後に利用したいと思っている人はできるだけ物理カードを使わないようにした方がいいかもしれません。この写真の投稿者も新しい解決策として物理カードをなるべく使わない方がいいみたいなことも書かれています。ちなみにこの写真を投稿した方はテック系 YouTuber で製品レビューが主なんですが、チャンネル登録者数が1500万人以上、 Twitter のフォロワー数が500万人以上、 Instagram は350万人以上という数字の持ち主です。めちゃくちゃ影響力がある人ですね。なのでメタル製、金属製、チタン製のクレジットカードは重厚感プラス高級感があるんだけど、こういった面もあるということを覚えておいてください。でこのデメリットを解消する方法もあります。方法としてはチタン製アップルカードの傷つきやすさを利用することです。インターネットユーザーのニック・ウィーガン氏はアップルカードを CNC 加工機というコンピューターによる数値制御によって加工する機械にかけて綺麗な模様を彫り込んだり、またニュースサイト925Mac も表面の白いコーティングを綺麗に剥がしてメタリック製に加工しています。海外では独自で面白い試みをしてますね。ただし注意点としてもう分かるかと思うんですが、こういった加工は自己責任であって仮に使えなくなってもアップルが保証してくれませんので注意してください。4つ目、すべてチタンではない。先ほどのデメリットでチタン製と述べましたが、これは半分正解で半分間違っています。結論から言うとすべてチタンで作られているわけではありません。こちらは米メディアブルームバーグが9月3日に報道しています。カリフォルニア大学バークレー校の鉱物学者であるハンス教授にアップルカードの原子構造を調査してもらったという記事です。その結果アップルカードは約 90% のチタンと約 10% のアルミニウムで作られていることが分かったそうです。アップルカードは綺麗な白色カラーを実現するためにチタン機材に多層コーティングプロセスが施されているんですけども、このコーティング部分にアルミニウムが使われていたとされています。アルミニウムは素材的には柔軟性があります。なので先ほど言ったコーティングが剥げるという現象が起こるのではと思います。なのでチタン製プラスアルミニウム製であるところがデメリットかと思います。5つ目、物理カード自体に非接触決済は対応です。要はタッチ決済ができないということです。非接触決済を実施する場合は Apple Pay を使用する必要があります。また iPhone に Apple Pay の非接触決済型に対応していない場合はチタン製 Apple カードを使用して支払うことができます。ここからは先ほどのキャッシュバックの話に戻るんですが、デイリーキャッシュで最大 3% のキャッシュバックを受けることができるということをお話しました。これはアップルペイで支払った場合です。この物理カード、チタン製のクレジットカードを使って支払った場合は 1% 還元です。 1% 還元は日本国内のクレジットカード全体では決して高くない数字です。なので買い物する場合はアップルペイを使用して買い物することがベストです。以上デメリットをまとめると、多層カードなし、セキュリティの不便さ、表面がボロボロになる、完全チタン製ではない、物理カードの機能がデメリットです。次に日本でのアップルカードはどういうサービスになるのか、こちらを見ていきます。説明、米国アップルカードのサービスと同様、国際ブランドはマスターカード、キャッシュバック最大 3%、 アップルペイを想定したサービス、セキュリティ強化、手数料が優遇されることは可能性としては高いです。説明、無利子、アップルカードの特典として無利子で iPhone や iPad などのアップル製品を分割払いで購入できるサービスです。こちらは海外サイトのマックルーマーズで書かれています。このサービスは日本でも初回特典として提供されるのではと思います。ちなみに申し込み受付日は不明です。金融庁の外国銀行支店の免許について見ていくと、令和3年7月7日にゴールドマンサックスバンクUSA 東京支店の銀行業の営業免許を行いましたと書かれています。営業開始日は令和3年9月と予定します。なのでもうすでに去年から営業しています。日本ではクレジットカードを発行する側としてはカップ販売法が適用されます。なので経済産業省に届け出さないといけません。この経済産業省のホームページを見る限りだとまだ登録はされていないみたいです。なのでアップルカード自体の申し込み受付日は分かりません。もし速報があれば Twitter で更新しますのでフォローのほどよろしくお願いいたします。まとめ、ということで以上を米国産アップルカードと日本でのアップルカードを紹介しました。独断と偏見ですが、おそらく今年中にゴールドマンサックスは日本での取り扱いを開始する可能性が高いと踏んでいます。今後の動向を見守っていきたいと思います。また皆さんのコメントを募集しています。アップルカードはこういう機能が搭載されるんじゃないとか、こういった特典がついてほしいとか、こういうサービスが欲しいとか、そのような意見があれば下のコメント欄に投稿をお願いいたします。以上、2022年3月9日のアップルイベントで発表されなかったアップルカードを解説といったテーマでお話しいたしました。はい、この動画が参考になった、役に立ったと思った方は高評価ボタン、チャンネル登録ぜひぜひよろしくお願いいたします。私、じゃあ Twitter、Instagram、TikTok、公式アットラインもやっておりますので、もしよろしければフォローしてください。ではまたお会いしましょう。バイバイ。